はい、どうも。それでは本日もプロレス実況の時間がやってまいりました。今回はアシュラ・ハラ選手の紹介という形でクリス・マサノブとの、日本人対決です。試合開始です。アシュラ・ハラ選手については、メジャーな方の選手にもちろんなりますよね。で、ユニフォームというか、髪型を見ていただくと分かると思うんですが、龍源法、天龍源一郎と組んでた時の、こうちょっと短いカットではなく、昔の、ヒットマン一人でこう暴れ回ってたような時の、スタイルにちょっと寄せています。やっぱりあの頃の、スタン編成にちょうど背丈が良かったからと言われて、ラリアットをバカスカ打たれてた時のアシュラ・ハラを目指しています。アシュラ・ハラについてはいろいろあるんですけども、やっぱりガタイのいい、もともとラグビーの選手、近鉄ですよね。近鉄のラグビーでやってて、でそこからプロレス入りをするというストーリーがあるはずです。で、そのラグビーを生かしたぶちかましというかタックルですね、フットボールタックル的なものを、技としてやって、で一応日本に、今日出るかどうかは分かりませんが、なだれ式のブレインバスター、コーナーポストに相手を乗せて、それを投げるというのが、なだれ式ブレインバスターを持ち込んだのは日本ではアシュラ・ハラだと言われる説と木村健吾だという説があるんですけど、ちょっと興味出るかどうか分かりませんが、あとアシュラ・ハラについてはこれは多分見れるとは思うんですが、やはり、ヒットマンラリアットですね。アシュラ・ハラが、スタン・ハンセンから、連日ように受けた。でもうスタンハンセンの言い分としては、ちょうど身長が良かったからっていう、打ちやすかったって言って、それを聞いたアシュラ・ハラがあと5センチ身長をなんとかならんのかって言って悩んでたっていう話がありますね。あとアシュラ・ハラについては、お金のことでね、いろいろすごい問題があって、元来のこう可愛い後輩におごって全部気にせず食べよう飲めよう、その時確か何だったかな、なんかの漫画では、女子プロレスラーにこう飯を壊さなあかんって言っていう男気でやってたんですね。その中に長与千草が含まれていたような気もするんですけど、でも長与千草はこの時期はどれぐらい同じかどうかわからないですけど、長与千草は前田明に憧れて、前田明はそれを利用して、やっちゃったっていう話もなんか最近っていうか前、だいぶ前に言ってましたよね。藤原店長との対談でね、そんなことあって、なんか打ち草って罪な女性だったんだなみたいな、なんかこう思ったりするんですけど、そんな前置きは、言ってる間に試合の方が6分経ちました。相手のクリスとか、クリス・マサノブ対アシュラ・ハラって聞いたことないような気がするから、でも夢のカードだったのかもしれない。おっと、クリスがかなり敵にしゃんぶりを見せてますね。クリスとしてもガンガン行くタイプですね、こういう頭突きとかで。ただラリアットとかっていう、こう花のある技を出す選手、クリスはね、じゃないので、ガンガン行くところの部分はスイングするんじゃないかと。さあ試合時間7分を過ぎました。アシュラ・ハラとしては、相手にダメージを与えていって、ロープに投げて、もしくは、その場からのラリアットを出せるかどうかですね。さあ DDT、串刺し系が入りましたね。これはちょっとクリスは厳しいところかな。さあ踏んでから、いいですね、この円錐切りもスッと出す感じの、また天竜とは、ちょっと違うスタイル。そしてパワーボムが出ました。押さえ込みですが、ロープ際でポイントなし。またしても DDT、 クリスはちょっとこれ押されてる感じですね。さあバックを取った、さあコブラで固めるが、これはバックブリカにロープで投げるが、もたれかけさせられる。
あーでもじゃあバックフックですね。これがアシラハランの得意技の一つです。本来はもうちょっとなんか飛び上がるとかっていう形でやってたようですが、ここハイプロでは、そのままと言っちゃうんですね。今チョップがクリスに入りましたがまだ倒れませんでしたので、まだそれほど、おー止めました、円錐切り。これもその場飛び、これも、ダイナミックな形で2種類円錐切りが出るようにしますが、バックを取ってパンチを落としていきます。さあクリスとしてはここでちょっと抑えたい。おっとロープ投げたが、これは返ってこない。アシラとしてはチャンスだったが冷静に、さあ中央に寄せて首切りポーズ。さあ立たせて走るか、走って出ました、ひとまラリアット。このラリアットをこう違う後ろのラリアットにするべきだったのかは未だにないんですけども、あとちょっとラリアットの跡が続かない。クリスが畳みかけております。ラリアのチックが3つ入りましたから、アシュラハラもちょっと厳しいかもしれません。さあ DDT で盛り返して、バックは取れない、ヘッドバット当たらない、ブレインバスター上がらない、アシュラハラが返す。さあこれはお互いダメージを負っている状態、なかなか立てない。先に立ったのはクリス、チョップ一発で倒れた、これはダメージがつく。さあこれどうなる、ロープに投げたがスリーパーで返す。ここはクリス冷静です。確実にダメージを与えていこうとしていますね。スリーパーはまあ返し取ることがなかった。さあしかしクリスが立てない。さあ走って、ああ2発目、さあフォールに入った、カウントまだ2ですね。ここはクリスまだ余裕か、しかしちょっとアシュラの方が優勢です。さあアシュラとしてはラリアットで決まらなかったので、ここで重ねていくか。さあチョップ合戦、チョップとエルボーが打撃合戦になりました。胸を張ってヘッドバット。さあクリスは起き上がってくることができない。そしてまた円錐切り、いいですね。一時期天竜とやっていたダブルの円錐切り、あの時は確かカウント入りましたが2ですね。ハンセンとハンセンが失神してなったのは円錐切りだったのか、ラリアットだったのかですね。アシュラハラと天竜が組んだ流言法でハンセンが打ち切れたやつですね。カウントは 2.9、 ちょっと危ないですね。そこで来たか、キレイが。さあスタミナを使えてきて、さあこれあとバックフリップに行こうとするところ、クリスがこんな技持ってるんですかね、クリスがね。これちょっと疑わしいところですが、さあバックフリップで場外に落ちる。さあ今度はこれを追いかけるアシャラハラ、試合時間は15分過ぎた、円錐切りで、あこれは見事です。さあ足を取りに行こうとするがクリスも返す。さあ椅子台を、椅子台を落とした、椅子を持った。さあこれを当てれるか、しかしアシャラハラは逃げます、リングライン。さあ椅子が2つ並びましたが、まだ椅子攻撃は決まっておりません。椅子攻撃が必殺技にはさすがにできないんですよね、これね。クリスはしたいでしょうけど、さあこれで、さあまだしも一瞬動いて逃げれるかと思ったが、円錐切りが決まって、さあロープに走って腹キック。さあそこで、ああ決まりました。最後は流れるような動きでアシュラハラの勝利です。テキサスクローバーホールド、試合評価は 92%。 アシュラハラとしてはラリアットでっていうようなあったんですけども、これで強引に、締め技でやってしまいました。昔ながらのなんか試合みたいな感じでしたね。勝負の方は16分19秒、アシュラハラの勝利でございました。ではまた。